これ子供が大好きなんですよ。こう空中浮いてるよって言うとね、こう。まあ、あの芸術鑑賞で、ね、僕は魔法が使えるってね、3、2、0ってこうやってみんなやってる。それ面白いですね。で途中でこうやってやるとあーって言うんですけど、ちょっとねここを叩いてるんだっていうのがすぐ分かるっていうね。子供には受けるんですね。それいいですね。私もちょっと今度やってみます。悪ふざけして女子校でやった時に、女子高生が頭にのけて落として割ってから、今はね僕全部これファイバーにしてるんです。あもう陶器は使わないっていうね。ファイバーは割れない、割れないと思います。落ちたぐらいじゃん。あまりにも楽しくてね、女子高生がここに乗っけてこうやってツイッターに乗っけるとか言って記念撮影してたら、そのままバーンって落ちて、ね、安いものじゃないのでね、楽器は。そうそうそう、大事に扱わないといけないですけど、それは面白いですね。使いかせる皆様やってみましょう、明日から。あ、めっちゃ知る。